い、クジラクジラ。なんだね。佐久間大介がアドバイザーを務めているストーンズいんじゃん。いるね。またやらかしたよ。どうしたの。紅白出場できなくなるかもしれないんだよ。紅白でマラカス聞きたかったのに。マスカラな、お前はボケるな。うん、もうボケないね。どうやらあるメンバーがマッチングアプリに登録してさ、出会った女の子とトラブルに発展しそうなのよ。そうなの。今文春が事実関係確認している最中でさ。うん、事実だったら年末にどでかい文春報来るぞ。でもマッチングアプリに登録するのは悪いことじゃないよね。その通り。でも出会って男女の関係になった女の子が未成年だったんだよ。そうなの。でも未成年って登録できるの。おそらく年齢を偽って登録したんだろうよ。ほう、ジャニーズの伝統芸だよな、未成年とやってしまうのはさ。そうだね。先輩にやるなら未成年だぞって教育でも受けてんのかな。京本大我は、あ、やべえ、言えてもうた。え、京本さんなの。え、そうなの。木碑します。